俺の憧れの優しい女上司。仕事でミスなんてしない完璧な女性だ。なのに今日は会社のリモート会議を切り忘れて、俺は彼女のとんでもない姿を目撃してしまうことになるのだった。俺は夏目咲也。今日もまたしっかりやれよと上司に怒られている。いつも周りに迷惑かけないようにと思いながら仕事をしているが、なかなか思うようにはいかず、すみませんと謝る毎日だ。ヘラヘラしているともよく言われる。ちゃんとしてない、気が抜けてるんじゃないかと言われることも多々ある。あまり器用に動けるタイプでないことは自覚している。あれ持ったか？資料提出したか？とよく同僚がフォローしてくれるおかげでミスを防げているというのも分かっているつもりだ。夏目くん、今夜7時半からテレビ会議あるの忘れないでね。そう声をかけてくれるのは主任の桜田さんだ。主任はいつも元気いっぱいで明るい笑顔が印象的な美人な方だ。あ、はい、大丈夫です。このやりとりも何度目だろう。主任は俺の教育係も担っているような存在。一番迷惑をかけている上司だ。いい？次は同じミスをしないように気をつけて、再確認すれば防げたことだよ。頑張ります。気をつけますって口だけじゃダメよ。昨日も主任に怒られたばかりだ。でも主任は必ず最後には、夏目くんはやればできるんだから、と笑顔で励ましてくれるし、注意をした後も怒りを引きずらずに仕事に取り組みやすいようにしてくれる。俺はいつも主任のフォローの言葉に救われていた。今、仕事はちょうど繁忙期。めったにテレビ会議などはないのだが、残業続きだったり出張組もいることから、一度家やホテルに帰ってから今取り組んでいるプロジェクトの話し合いをすることになった。時間になり順調に進んでいたのだが、俺はある課題に移った時に資料が1枚足りないことに気づく。どうやら会社に置いてきてしまったらしい。まずいと思いながらもメモを取りながら聞いていたのだが、必死に下を向いて書いていたからか、おい、夏目、聞いてるか？ B 案についてお前はどう思うんだ？と係長に話しかけられてしまった。答えようにも資料がなくて答えられない。俺は正直に手元に資料がないことを話した。なんだ、またか。課長は呆れ顔でため息をついた。俺の意見などは飛ばして会議は進行し、無事に時間内に話し合いは終わったのだが、最後の最後で係長の怒りがあらわに。主任、夏目を頼んだぞ。係長の低い声が頭に響いた。そして、主任が返事をする間もなく、係長の画面がプツンと真っ先に落ちた。天を仰いでいる間にみんな電源を落とし、気づけば画面には主任と1対1に。もう、またやっちゃったね。いつも言ってるでしょ？再確認しなさいって。さっき係長から散々言われてたから、これ以上は言わないけど、こういう時でもちゃんとできてないと、もっと大事な時に困ることもある。わかってるわね。昨日の今日だ。主任にはきつめに注意を受けてしまった。すみませんでした。気をつけます。また明日お願いします。画面越しに頭を下げると、はい、終了。お疲れ。と主任が元気に言って画面から外れた。またやってしまった。俺はそんな思いで力なくノートパソコンを閉じた。そして一人反省会をしていた。
帰る前に足りないものがないか確認したのに。机に左肘を置き、左手に額を乗せて、俺はがっくりとしながらため息をつく。すると、ガタガタという音とともに、どこからか声がしていることに気づいたのだ。顔を上げて、音はどこからかと首を左右後方にと動かした。すると、ノートパソコンから聞こえていることに気づく。あれ？閉めたつもりだったのに、パソコン半開きだ。もしかして、と思い、画面をそーっと起こし覗き込むと、なんと、まだ主任とつながったままだったのだ。画面には、主任の部屋の白い壁だけが映っている。あれ？俺も切り忘れてたけど、主任もか。そう思って俺は電源を落とそうと思ったのだが、なんだかゴニョゴニョと主任が喋っている声がまだ聞こえてきていた。聞き耳を立てるのは気が引けたが、気になってしまい悪いなぁと思いながらも音量を少し上げてみた。はぁ、怒ると叱るは違うって言うけど、どっちも無理だ。何か片付けているようなガタンという音とともに、あーとか、もうとか言っている声が聞こえる。きつく言い過ぎちゃったかな。でもな、係長には厳しくしろって言われてるし。どうやら主任は独り言を言っているようだった。さっきの俺のことかな。そう思い申し訳なく思っていると、急に画面の人影が、主任の首元あたりから腰のあたりまでがアップで映り、気づかれたかと思って焦る。心臓が痛いくらいにドキッと高鳴った。しかし、主任は気づかず、横向きのまま。どうやら、パソコンが置いてある机の横が、衣類をかけれるクローゼットのようなものになっているようで、ハンガーを掛け替えているのか、服がちらちらと映り込んでいる。すると、また主任の独り言が始まったのだが、そこから、さらにドキッとするようなことが立て続けに起こったのだ。でもなあ、私は夏目くんのあの笑顔に救われてるんだよな。画面越しに見える主任の姿に驚き、背もたれにのけぞった姿勢だった俺は、主任のその言葉を聞き、よく聞こうと前のめりになる。しかし、その時だった。主任が上着を脱ぎ始めたのだ。着ていた上着をハンガーにかけている様子が画面に映っている。上着の下はノースリーブのような肩が出ている服で、体のラインがはっきりとわかるものだった。すると今度は腰に手を回し、スカートをいじり始めた。脱いでしまう。やばい。俺はこれ以上は見ていけないと思い、慌ててノートパソコンの画面を手前に倒す。しかし、続いて聞こえてくる主任の声が気になり、俺はドキドキしたままスピーカーに耳を傾けた。疲れてる時に、へへって笑いかけてくれると、ふっと力が抜けるんだよね。癒されるっていうか、可愛いっていうか、昔と変わらないよな、夏目くん。きっと、あの笑った顔に救われてる人、たくさんいると思うんだけどな。いつも頑張ってるのに、ミスしたり怒られたり、なんでこんな展開になっちゃうんだろう。はぁ、って、何一人で喋ってるのかな、私。今日は、もう仕事切り上げて、少しお酒飲んでから寝ようっと。主任がそう言うと、冷蔵庫にでもお酒を取りに行ったのか、ガタン、バタンという部屋を出るような音が聞こえ、静かになった。聞いてはいけないことを聞いたような、褒められているようなことも言っていたようなと、俺は恥ずかしくなりながらも、そっとパソコンの電源を落とした。しばらく暗くなったパソコンの画面の前で
主任の言葉を思い出す。ふと、薄着になった主任が頭をよぎり、いけないいけないと頭を振った。そういえばさっき、昔と変わらないとか言ってなかったか？急に冷静になり、どういうことかと考えるが、何のことだか全くわからない。気にはなったが、まあいっかと反省するところは反省して、俺は眠りについた。次の日、俺は出勤してすぐに係長と主任のもとへ行き、昨日のことを謝った。また、昨日の怒りがふつふつとしてきたのか、係長が怒り出しそうだったが、主任が係長をなだめてくれた。とりあえず、あなたは仕事に戻りなさい。主任が物理的に俺を係長から離してくれた。それにしても情けない。何度怒られているのだろう。いい加減、ミスなんてもうしたくない。決して適当に仕事をしているわけではないのに、パソコンに向かって作業を開始するが、うまくいかない自分に腹が立ち、集中力が続かない。ダメだ。ちょっと別のことをして、切り替えよう。俺はそう思い席を立った。俺が向かったのは備品庫だった。チェック表を手に足りないものの数を控え始めた。あ、やっぱりここにいた。急に元気よく話しかけられ、体がビクッとなる。在庫チェックしてくれてるの？はい。いつも夏目くん補充してくれてるよね。チェック担当欄のサイン、ほとんど夏目くんだもんね。ありがとうね。助かってるよ。主任にありがとうと言われ嬉しかったが、ここの備品の補充に来るときはいつもミスをして気持ちが落ちてしまったときか気持ちを切り替えたいときだ。チェック担当欄のサインが多いということは、それだけ仕事での失敗が多いということ。だから、褒められることのほどじゃないと俺は主任に言ったのだ。え、そうだったの？みんなコーヒーやタバコに席を立つのに、備品補充を選ぶなんて、これも仕事の一つなのに。主任は目を丸くした。そんな休憩なんて、俺にはもったいないです。それに、人の役に立てることなんてこれくらいしかないだけですから。主任と二人きりの空間だったからか、俺は正直な気持ちを吐露した。すると主任は、やっぱりね、夏目くんは周りに気を使いすぎなんだよ。と少し大きな声を出したのだ。ずっと仕事を見ていて思ったけど、こうしたらまずいかな。先にこれをやった方がいいかなって気にしながら仕事してるでしょ？今まで指摘されたことのないことを言われ、俺は見抜かれていることに驚く。悪く言えばそればかり気にして手元を見ていない。よく言えば相手への気遣いができる。なのになかなかそれがうまくいかないのよね。俺はそう言われ、そうなんだよなぁと思いながら、ゆっくりうなずいて下を向いた。まだ自分に自信が持てないの？主任に顔を覗き込まれ、思わず、えっと声が漏れる。何かを知っているかのような主任の顔を見て、思わずごくりと息を飲み込んだ。よくヘラヘラしてるの注意されるけど、笑っているのって自分を守るためなんでしょ？そう言われて胸がドクッとした。忘れかけていたことが瞬時によみがえる。確か昔、そう思っていたことがあったなぁと。そうか。俺は気づかぬうちに笑うのが染みついてしまってたのか。確かあの頃。俺はそう思ったところで、ふと主任がなぜそのことを知っているのかと、主任の顔をもう一度見た。きっと驚いているのが顔に出ていたのだろう。主任は、
ふふ、と笑ったのだ。夏目くんは覚えてないよね。初めてじゃないのよ、私たち。昔ね、私たち会ったことあるのよ。主任は昔あった出来事を話してくれた。主任が高校生の時、腕を骨折して他にもひどい怪我があったことから入院していたそうだ。病院のベッドはつまらない。だから談話室と言われている部屋によく行っては、そこにある雑誌や漫画を読んでいたそう。そこは患者さんやお見舞いの人がくつろげる空間で自由に出入りができる。そこでよく見かける中学3年生の男の子がいた。いつもニコニコしているね。ある日、ぼんやりと座っているその男の子に主任は声をかけたそう。すると男の子は、笑っている方が楽だから、といつも周りに向けている笑顔で答えてくれたそう。その流れでその彼と話をしたのだが、いつも見る笑顔の裏にはいろんな思いを抱えていたことを知る。彼は足を骨折していたのだが、その骨折のせいで中学生活で最後の大会に出られなかったこと、受験生なのに入院していて学校に通えないことに本当は落ち込んでいたのだ。しかも、その最後の部活の大会はほとんど補欠で選手として出られなかった彼がレギュラーとして出させてもらえたものだったと。すぐに交代になるだろうとは思っていたが、レギュラーとして出れたら自信につながったのにと彼はがっくり肩を落としたのだ。だけど、そんな様子をよくお見舞いに来てくれる友達や仲間に見せたくないし、笑顔でいる方がみんなを心配させなくて済むからという理由でいつも笑顔でいるのだという。自信もなくていっぱい失敗して傷ついているけど、笑って過ごしていると楽だし、自分を守れることに気づいたんだと話し、最後にニコッと笑った。それを聞いて主任は、その彼を強い子だなぁと思い、その笑顔も素敵だなぁと思ったそうだ。彼の笑顔ももちろんだが、相手の笑顔を見るだけで自然とほっとすることがある。主任は自分もそう思われるようになりたいと思ったと。それから主任は人と接するときには笑顔で接することを心がけるようになったのだそう。うまくできているかわからないけど、今でも心がけてるのよ。あなたのおかげでね。そうか。だから主任はいつも笑顔で明るく接してくれるのか。納得してうなずいたが、俺は肝心なことを忘れていた。主任があの時入院していたお姉さん？時差で驚く俺に主任は大笑い。俺は当時名前は知らずにお姉さんとしか呼んでいなかったはず。主任の方はというと名前を聞いていて咲夜くんと呼んでいたから覚えていたのだと。それに俺がもともと老け顔で大人になってもほとんど顔が変わっていないせいか、同じ部署になった時に顔と名前がすぐに一致して分かったそうだ。そんな思い出話に触れ、気恥ずかしいやら懐かしいやら。まあ、とにかく、夏目くんはもっと自信持って仕事していいと思うよ。ミスするのが怖くて気にしすぎるから余計にミスするの。何のために私がいると思っているのよ。カバーはいくらでもする。迷惑なんかじゃないから。だから思い切ってやってごらん。ね。主任はそう言ってニコッと笑った。俺は元気に、はい、と返事をする。そうそう、そのへへっていう笑顔ね。少なくとも私はあなたの笑顔に救われてるけどね。それだけあなたには魅力があるのよ。俺はそう言われ、そういえば昨日主任が独り言で同じようなことを言っていたことを思い出す。そして上着を脱いだことまでも頭に。
自分でも顔が赤くなるのがわかった。どうした？微動だにせず固まった俺を心配そうに覗き込む主任。いえ、なんでもないです。昨日のパソコンの切り忘れのことは黙っておこう。口に出そうなのを我慢し、俺は飲み込んだ。俺はその日から気持ちを切り替えた。自信を持ってやればいい。思いっきりやればいい。という主任の言葉に後押しされ、わからないことや不安なことは主任や同僚に何度も聞いて自分の中に落とし込んでいった。今までちゃんとしようとするほど空回りしていたが、スピードよりも確実にを意識するように。今までよりも落ち着いて仕事をするようにしてみると、5ヶ月経った頃には係長からも、最近いい感じじゃないか、と声をかけてもらえたのだ。主任からも、やればできるじゃん、と言ってもらえ、少し仕事に自信を持つことができたのだ。その頃から仕事の幅が広がり、取引先との接待にも同行するようになった。そんなある日の接待の日。その日は料亭での接待があったのだが、先方が思った以上に酒癖が悪かったのだ。席順は俺の隣に主任。向かい側に取引先の男性2人だったのだが、俺がお手洗いから戻ると、なぜか主任の隣に相手方の上司が座っていたのだ。席は戻さなくていいという相手の上司に合わせていたのだが、次第にその上司は主任の方に体を寄せ、美人さんだな、かわいいな、と距離をどんどん詰めていったのだ。このままではまずいと思った俺は、いい腕時計してますね。普段そのおしゃれなネクタイとかどこで買われてます？と話題を振り、二人の間に自然に割って入った。もうここは、俺の持ち前のニコニコと柔らかい雰囲気を全力で醸し出し、機嫌を損ねることのないように全力でいい人を演じた。それはなんとかうまくいき、相手の機嫌を損ねさせることなく話すことに成功。隙にタクシーも呼び、流れるようにお見送りして事なきを得る。たまにあるのよ、こういうこと。でも酔っ払いの相手慣れてないから助かった。と主任もほっと胸を撫で下ろしていた。その帰り道、主任にさっきはありがとうとお礼を言われる。やっぱりすごいね。相手を不快にさせない笑顔。ひるまず助けてくれて頼もしかったよ。そう褒められ、思わず、へへへ、と笑みがこぼれる。やっぱ好きだな、夏目くんの笑った顔。そういった主任と目が合い、俺はドキッとする。主任はそのまま前を向き、歩きながら独り言のように話し出した。新入社員で入ってきたとき、夏目くん見て驚いたな。きっと覚えてないだろうと思って黙ってたけど、でもね、久しぶりに夏目くんの笑顔を何度も見ていたら、懐かしさとは違う気持ちにも気づいてね。指導係もしてたし、よく夏目くんのこと見てるうちに、その気持ちも大きくなって。でも私、3歳も年上でしょ？だからさ、あれから2年か。早いなあ。主任は時折、夜空を見上げては少しふらふらとした足取りで穏やかに話している。対照的に俺は次第に鼓動が速くなるのを感じる。これってまさか。そう思って主任の方に顔を向けると、主任と目が合った。やだ。酔ったかな？何言ってるんだろう、私。ごめん。気にしないで。主任は顔の前で手をパタパタとさせて慌てている。待ってください。俺はその手をパッと掴んだ。主任、それって。
俺がそう言いかけると、主任は顔を真っ赤にした。ごめん、独り言が多くて。いや、そうじゃなくて。大丈夫よ。3つも年上の女に言われてもね。もっと若くて可愛い子いっぱいいるし。いえ、主任も可愛いです。俺が主任への気持ちに気がついたのは5ヶ月前。あのテレビ会議の後の主任の独り言を聞いてから、俺は主任のことが気になり始めていたけど、こんな頼りない年下じゃ見向きもしてくれないだろうと半ば諦めていた。まずは仕事で認めてもらおう。俺はそう思って仕事に邁進していたのだ。やばい。もうこれ以上気持ちが大きく強くなってしまったら、俺は無理かもしれない。正直、俺の気持ちも限界に達していた。主任の気持ちが分かった今、もう我慢なんて必要ない。俺はこの5ヶ月間の思いも一緒に、主任が好きだと告白した。さくや、忘れ物ない？もう、いくつだと思ってるんだよ。パパは忘れん坊さんだからね。ちゃんとお靴履いた？最近の朝の一コマだ。保育園に通う娘の口調が妻に似てきている。お靴は忘れないよ。ルナちゃんもお靴履いてね。さ、保育園行こう。俺は毎朝、行ってきます。娘と一緒に家を出る。行ってきまーす。玄関を出て少し歩き振り返ると、いつも妻がベランダから手を振ってくれる。親子3人、笑顔で手を振り合う。この朝の時間が、今、一番好きな瞬間だ。でも、もうすぐ親子4人になる。妻は今産休中。もちろん、妻は俺の上司だった主任だ。主任とは1年交際し結婚した。交際中、俺は仕事にも全力で取り組み、実力も信頼も仕事で得ようと頑張った。ちゃんと見合う相手になりたかったから、今では担当責任者も任されるようになるくらい確実に地位が上がっている。それに、弱気な自分はもういらない。主任がずっとそばにいてくれたおかげだ。相変わらずヘラヘラしてんな。だけど、憎めないやつだよな、ほんと。その笑顔で家族も周りも明るくさせてるんだ。いいもの持ってるよな、お前は。昔からよく言われていた言葉も今じゃ褒め言葉として笑って言われる。自分を守るためだった鎧のような笑顔は今では誇れるほどの自慢の笑顔に変わった。妻や娘の笑顔を見るとほっとするし心が温かくなる。その温かさを受け取って初めて笑顔の強さを俺は知った。今日もまた笑って過ごせていることにも幸せを感じている。いかがでしたでしょうか？グッドボタンを押していただくことで制作活動の励みになります。それではまた次の動画でお会いしましょう。